ぜひお越しください。先日この近く の、 茶屋町にあるコーヒー最高です。先日この近く の、 茶屋町の散髪屋さんに行ったんですけど、その話についてちょっとお話しさせていただきたいと思います。まずはですね、その経験についてブログに英語で書いてあるので、ぜひブログの方へそれをご覧ください。それと、ベレ、確かの前はベレベル というところですけど、値段は500円だけでした。私の経験の中で爆安いです、ほんまに。だいたい日本の散髪は2,500〜3,000以上ですね。はい、一瞬英語で、In Japan, it's a little bit expensive for a man to get a haircut. It's about over 3,000 yen, and that's about $33. In America, it's cheaper for a man to get a haircut. アメリカの方が安いです。で、アメリカの散髪屋さんと日本のをちょっとその違いについて話したいと思います。まず英語でバーバーショップというところでカットと顔剃りしかないんですよ。shave and a cut. In a barbershop, usually you can't get your hair shampooed. 床屋さんでは、アメリカの床屋さんでは、シャンプーとかはなしです。カットと顔剃りだけです。で、そのアメリカの床屋さんの値段はだいたい2000円ぐらいですね。In America, the price is about $23. しかもアメリカでチップの習慣があるので、チップは、3、4ドルぐらいですね。The tip is extra, $3 or $4. もちろん日本ではその習慣がないですね。で、率直に言うとアメリカ人にとってチップの習慣はすごい面倒くさいです。毎回電卓とか出して計算して面倒くさいですね。はい、ウェイターなどウェイターであれば大好きです。私ウェイターじゃないですから。で、アメリカではもうちょっとイメージが高いところ、ヘアサロンがありますよ。で、ヘアサロンというのは女性も行くし男性も行くし、みんな行くんですけど、
でも、もうちょっと高いですね。まあ、3000以上ですね。はい。In America, we have hair salons. They're more expensive than barber shops. And men and women frequent, hair salons. でも、メンズヘアサロンといったら男性だけが行くんですよ。女性のお客さんがいないです。So we say men's hair salon. で、アメリカでビューティーサロン、美容室にはもちろん男が、行けないですね。In a beauty salon, you won't find any men, as far as I know. So some of the differences. いくつかの違いあります。まずですね、チップがないですね。アメリカではあります。で、日本の散髪屋さんでマッサージあります。アメリカではないです。マッサージとか腕を伸ばされるとかそれは全くないですね。それから最後の違いは日本の散髪屋さんではシャンプーとかの時、シャンプーの時、顔剃りの時も確か美容師に美容師そのカットする方にタオルを顔を乗せられますよ。だから美容師の顔を見ることができません。日本ではね。私にとってそれすごい大好きです。美容師の顔を見る気がないですからね。ちょっとリラックスしたいですし見たら、まあ、顔が近いですし鼻毛まで見えるかもしれないからまあお互い様ですね。だから恥ずかしいですわ。だからタオルを乗せられるのが好きです。でもアメリカのバーバーショップとメンズヘアサロンでは乗せられないですよ。残念だから。だから顔がすごい近くてもアメリカ人はみんな多分我慢してます。はい。でまあさっき言ったベレベル、そのケーキについてワンコインだけでした。500円払って、でそこでカット、シャンプーもしてくれました。でもほとんどの日本の散髪屋さんと違ってベレベルでタオル乗せてくれなかったんですよ。だから顔が近くてちょっと嫌でしたけどアメリカと同じように、はい。だからベレベルに行くとアメリカンスタイルで、はい。でも500円だけだなので、うん、まあアメリカンスタイルで、はい、行ってください。はい、以上です。またまあちらっとチップの習慣について話しましたけど、また後で話したいと思います。Okay, thank you very much. And if you have time, please contact me and visit Cafe Hills. And let's have some great English lessons. All right, take care.